はい、今日は腕相撲の世界チャンピオンの女子と竹中彩音さんと腕相撲対決をします。一種格闘技戦ということで、柔道 VS 腕相撲ということでやっていきたいと思います。あ、ちょうど来た。彩音さん。おはようございます。おはようございます。寒くないですか？寒いです。中入ってくる。じゃあ入って。一種格闘技戦ということで、柔道 VS 腕相撲のもう世界チャンピオンなんでめちゃくちゃ強いから、今日対決していこうと思うんでお願いします。で、今日ちょっとカメラマンがね、俺の弟なんて言えばいいんだ、種違いというか腹同じというか俺の腹同じの弟が今日は撮影してくれてるんでお願いします。ではやっていきます。いきましょう。いや、俺の弟です。弟？ちっちゃい。純正日本なんで。種違いです。違うんですね。あ、それは違うわ。握力入ってないです。そうです。全然違うんです。握力やりたいと思います。じゃあまず俺からいきます。せーの。これ硬い。あ、すごい。47.6。じゃあ次は、はい、じゃああやねちゃん。そんなに出る気しないですね。はい、いきます。あ、ちょっと増えました。やばい。はい。59.3。で、海半さん。はい。え ?91.9。これ壊れてるだろ。今左手力入れたじゃないですか。右の胸筋が切れそうになります。この辺が。本当？やばいですね、数字。怪物じゃん。いや、無理ですね。めちゃくちゃ早い。ありがとうございます。強。じゃあ、さよなら。やばいもん。腕。これはやばい。常にちゃんとやってください。すげえ。ちょっと触っていいですか。すっごっ。柔らかい。どっちでもいいですよ。好きな方。あ、ちょっと左手だけで、はい。右でいいです。ちゃんとやってください。すげえ。うわ。みんな。全然入んないもん。じゃあ、ちゃんとやらないでください。ちゃんとやんないで。ちゃんとやんない。ゴー。いや。ちゃんとやってないじゃん。どういう加減なんですか。手の使い方が特殊なんですよね。アームスイング。はい。手を何もしなかったらあんなもんです。さっきやった感じ、なんか手首が全然こう、ぐって曲げれなかったんです。あ、そうですね。曲げれないようにやったの。多分今はいいところで当てさせるようにやって相手るんで。が力出るようにこっちが余計なことしなかったらそんな強くないです。
いやいや、強い。めちゃくちゃ太いもん。あ、じゃあすいません。ありがとうございます。弱かったです、私。コンディションがね、ちょっと。今日が良かったですね、体の。いや、わかんないです。いや、マジで。押してます岡田さんが強くなってる可能性あるんで。岡田さん強くなってます、マジで。それはマジで強くなってます。本当に本当に。今日ちょっとすごい失礼ながらやねちゃんに最初あれ勝てるかなってちょっと思っちゃった。おお。